俺は田中優斗。有名な出版社で漫画編集をしている社会人だ。さて、今日も打ち合わせ祭りだ。やりがいがある仕事、好きな仕事をできて満足だけど、社会はそんなに甘くない。あれは1年前、俺もまだここに配属されてすぐの頃だった。よろしくお願いします。持ち込みの方ですか？はい。白羽椎名さんとの出会いは今でもよく覚えている。私、バトル漫画が描きたいんです。椎名さんの漫画は荒削りだし、画力も高くなかった。でも今考えれば、何か惹かれるものがあって、俺はこの人の担当になりたいと思ったんだ。ぜひ一緒に漫画を作りましょう。椎名さんとのやり取りは数年にわたり、連載会議までこぎつけた。しかし企画は過去に2度落ちている。バトル漫画、昔ながらの熱くて男の子たちを燃えさせる。けどな、少年漫画は大手が強い。うちじゃ太刀打ちできないだろう。それにまだ画力が足りてない。キャラの魅力も。ですが、気持ちはわかる。だが今連載させても作家さんのためにならないだろう。くん。そして時間は戻って今日。俺は3度勝負の時を迎えていた。企画会議だ。会議室移動するぞ。編集長を説得するための材料は揃えた。今回は必ず椎名さんの企画を通すんだ。じゃあ次は田中の。白羽椎名先生の企画だな。はい。この作品はヒロインの可愛さを目立たせつつ、ヴィランの背景が涙を誘う王道バトルファンタジーです。彼女の良さである繊細な心理描写を前面に押し出し、俺は懸命にプレゼンした。編集長の好みを織り交ぜながら企画の良さを最大限に伝えた。編集長、どうしますか？白羽さんの過去2度目のネームと比べると大幅に良くなっていたと思いましたが。そうだな。そして会議が終わった後、俺は胃の一番に椎名さんに電話をかけていた。椎名さん、企画が通りました。本当ですか？連載が決まりました。嬉しい。ここまで頑張ってきてよかった。私、連載を取ってくれた田中さんのためにも頑張ります。俺は絶対に椎名さんとヒット作を作ると心に誓ったんだ。なあ、聞いたか？編集長左遷だってさ。え、そうなのか。売り上げ不振が理由らしいぜ。俺らも危ないかも。後に確認すると、人事解放には確かにあの編集長が異動になったことが記されていた。そして代わりに新しい編集長がやってきた。そこ、死後を慎め。編集者全員、会議室 A に集まるように。挨拶もなしかよ。波乱の予感だ。俺の嫌な予感は見事当たってしまうことになる。前の編集長が通した企画だが、白紙に戻すことにする。そんな身勝手な。もう作家先生は原稿作業に入ってます。キャンセルしろ。俺の通した企画しか進めることは許さん。いいか、俺が編集長だ。俺に権限がある。確かに原稿フィックス後の最終判断は編集長が握っている。でもこんなの理不尽だろう。田中、お前は少し残れ。お前、新人ばかりを抱えてるらしいな。大事なのは即数字を出すことだ。すでに結果を出した他社の作家とネットでバズった作家だけを連れてこい。ですが、それだと自利品になります。業界の未来を担うのは新人だと思うんです。それを怠ったら必ずダメになる。はっ、結果も出していない人間が偉そうに。それに社会人として上司を敬うという基本ができてない。私の意に沿えないものは不要だ。後日、俺のパソコンには移動命令が送られてきた。田中、お疲れさん。お前の担当の作家さんたち、俺が引き継ぐことになったからさ。辛いだろうけど、ちゃんと挨拶しとけよ。俺は一連のことを椎名さんに報告した。悔しい気持ち、担当を、編集を続けられない気持ち。ごめん、戦ったんだけどダメだった。会社の方針なら仕方ないですね。
気丈に振る舞う椎名さん。けれどその声はわずかに震えていた。新しい担当も悪いやつじゃないからさ、椎名さんには才能がある。だから必ずヒット作を出せると思う。そうかもしれません。でも私は田中さんと一緒だから書きたかった。田中さんだから書こうと思ったんです。椎名さんの言葉に俺はハッとした。ここまで言ってくれてるのに俺は何もできずにただ見守ることしかできないのか。そして翌日、俺は決意した。編集長、お話が。なんだ、お前の移動先の経理課なら別フロアだぞ。こちら受理していただけますね。何の真似だ。俺は編集者を続けます。会社を辞めてでも。そうか、お疲れさん。円満退社ということでいいな。ええ。言っておくが、会社の看板を外したお前に価値なんてないぞ。引き止めなんて1ミリもなく、新編集長は俺の退職願いを受け取った。田中、お前マジかよ。こんな大企業辞めちまうのか。数年我慢すれば。ありがとう。でも俺が決めたことだからさ。俺は椎名さんに言われて決意したんだ。フリーで編集者を続けるって。俺は椎名さんとあの漫画をヒット作にする夢を諦めない。俺は最終出社日に向けて関わった全ての作家さんへ退職のご挨拶をメールする。俺がフリーになったら相手にしてくれなくなるかもしれない。でも彼らの作品を世に伝えたいという気持ちは誰よりも持っているつもりだ。その気持ちを伝えよう。最終出社日、新卒からずっとお世話になったこの出版社を離れる日だ。見送りなしか。これは俺の終わりでもあり始まりなんだ。絶対に絶対にヒット漫画を作るんだ。フリーになって数日、担当していた作家さんが連絡をくれて会うことになっていた。田中さん、お久しぶりです。斉藤先生、ご連絡ありがとうございます。俺もお会いできて嬉しいです。これお渡ししたくて。え？俺の話を真剣に聞いてくれる田中さんとまた一緒にやってみたいって思ってたんです。確かに前の職場のレーベルには合わないけど面白い。先生らしさが詰まったネームだ。ぜひ田中さんに担当してもらいたくて。ぜひ一緒に書きましょう。実はフリーになったあの日からこんな連絡が多くの先生から届いていた。素直に嬉しかった。俺の丁寧な対応と漫画への熱意が先生たちにも伝わっていたってことだ。椎名さんとも再びやり取りをしていた。また俺と連載を目指したいと言ってくれていた。明日はアポ3件頑張らないと。また別の作家さんと会っていた時のことだった。高橋先生、ネーム拝読しました。すごく良かったです。田中さん、大丈夫？大丈夫って？実はあの編集長さんから連絡が来てさ、田中さんと仕事したら一切キャラ漫画出版では仕事をさせないって。多分一斉に送られてきたメールだけど。まさかあの編集長ここまでやるなんて。大手の出版社とフリーの俺じゃ作家先生は。あの、先生の未来のためなら俺のことを切ってもいいです。何言ってるんですか。俺は田中さんだから一緒にやりたいんですよ。先生、俺だけじゃない、他の作家もそう思ってるはずです。嫌がらせする出版社なんかこっちからお断りですよ。先生、俺は嬉しかった。俺なんかについてきてくれる作家さんがたくさんいる。それと同時に俺は心に決めた。高橋先生、俺他の出版社で働けないか交渉してみるよ。キャラ漫画出版に対抗するためにやってみる。田中さんがどこへ行こうとついていきますよ。俺は先生たちと作品作りを進めながら様々な出版社にアポを取りまくった。その中で話を聞いてくれる出版社があった。こんにちは、スプリンクラー出版の桜庭七瀬です。コミック編集部の編集長を務めています。あなたが田中さんね。噂は聞いているわ。噂？情熱のある優秀なフリー編集者がいるって。うちとも取引をしている先生方が他の作家さんたちに聞いたらしくて、いろいろと話を聞かせてもらえるかしら。はい。俺は七瀬さんに漫画に対する熱い思いを語った。いいわね、合格。え？
あなたみたいな編集者を求めていたの。君と君の担当作家さん全員うちで引き取るわ。七瀬さんに気に入られた俺はあっさりと入社が決まった。そして俺は新しい出版社で編集として働くことになった。ここが新しい俺の職場。うちの編集部はまだまだ弱小だけど、これから共にヒット作を生み出していきましょう。頑張ります。新しい編集長七瀬さんはチャレンジをたくさんさせてくれる人だった。前の出版社ではボツになった椎名さんとの連載も無事に始めることができた。裁量のもとやりがいを得た俺は他の担当作家さんたちの連載も次々に立ち上げた。そして彼らの才能が証明されるのに時間はかからなかった。高橋先生、100万部突破おめでとうございます。田中さんのおかげです。あの時脅しに屈しなくてよかった。いえいえ、先生の実力ですよ。嬉しいです。今度二人でパーッと焼肉でも行きましょう。帰り道、たまたま前の会社の同僚と出くわした。田中、久しぶりだな。聞いたぞ、高橋先生のアニメ化ってお前が担当だよね。うん、大変だったけれど拾ってくれた出版社があってさ。そっちはどうだ。大変だよ。彼は俺が抜けた後のキャラ漫画出版の惨状を教えてくれた。傲慢なあの編集長の評判は最悪、作家からの信頼もなくし、クレームが相次いだそうだ。編集長の顔色を伺って理不尽なボツを重ねられて作られた作品はクオリティが低かった。売り上げは赤字になり、近く廃刊になりそうとのことだった。あの編集部は完全に泥船だからな。俺も近いうちに逃げ出さないと。そうか、編集長は？さあ、左遷されるとは聞いたけど、今までみたいにでかい顔はできないだろうな。そっか。因果応報だ。俺はあの時フリーになる決意をしてよかったと心から思った。さてと、椎名さんに電話しないとな。今日はこの後、彼女の重大な報告をする予定だったのだ。田中さん、どうしたんですか？お話って。実は、正式にアニメ化が決定しました。俺と椎名さんが始めた連載は大ヒット。アニメ化のオファーが各社から来ていた。そして今日、正式に決まったのだった。田中さん、嬉しいです。ありがとうございます。ええ、でもまだまだこれからですよ。目指すはもっと大きく、ハリウッドです。そうですね、きっとできます。田中さんと一緒なら。大切な作家先生たちともっともっと頑張って、俺は俺の思う楽しい漫画を世の中に届けていこうと思う。